マースケの大量買い動画へようこそ。こんにちは、マースケチャンネル3です。明けましておめでとうございます。今年もマースケチャンネル3をよろしくお願いいたします。はい、今日はですね、元日です。ネットで調べてね、今日からやっているということで、去年からね、目をつけておきました、欲しかったDVD たくさんありまして、それをね、この日のためにお金取っておきまして、今日ね大量買いしてきました。どんだけ買ったかっていうと、これだけなんですけども、これでは足りなくてね、明日また買いに行くんですが、と言いましても新品では買えなくて、大体ね、本だって俺は大体10年ぐらい前のものを古本屋で、ね、こう買うくらいで、これも、ね、全部、ブックオフで買ってきたものです。でね、全部ではないんですけども、この中からね、少しずつ順次、レビューしていきたいと思いますので、よかったらこちらの動画の方ね、ご覧ください。ではね、レシートがありますのでね、ちょっとどのぐらいのものかっていうのをね、ちょっとご紹介したいと思います。まずはですね、この欅坂の東京ドーム、東京ドームのね、ライブですね。欅坂ライブアット東京ドームということで、これ2019年のものなんですけれども、値段がね、見えるかな、17,273円プラス税をしたものが、ブックオフで1,900円で、プラス税金で2,090円で、買うことができました。はい、で、俺は本もね、ルポドキュメント派なので、どちらかというとルポドキュメントの、まあ、ドキュメンタリーのね、ものが好きで、古くはという言い方もなんですけれども、AKB のドキュメンタリーオブ AKB ですか、を映画館で見てた、ずっと見に行ったんです。でずっと楽しみにしてたのに、途中から地元の映画館で上映しなくなってしまいまして、ここはね、茨城県は、ね、県南なんですけども、で NMB のドキュメンタリーなんかはね、ちょっと遠く県北のその水戸、県庁祭地の水戸の方の、イオンのね中の東方寿司ネマっていうのが茨城県でそこしかないんですが、そこで上映ということでね、わざわざね、高速行きは高速で乗って、帰りはね、下道って書いてたんですけども、またそんな時間をかけて行ったことがありますが、それ以降は確かドキュメンタリー確かやったはずなんですけれども、地元で上映、もしかしたら短期間に終わってしまったのかもしれませんが、やりませんでした。そういうことでね、ドキュメンタリーのアイドルのものもね好きということで、見たかったんですけども、その DVD がね、もう3年前とか、先ほどね、欅坂のものより、まあ桜坂ですよね、ということで、ね、4年ぐらい前の DVD がだいぶね、安くなりまして、今日買ってきたのがこれ、日向坂46の3年目のデビューっていうドキュメンタリーですね。それからこれが欅坂の僕たちの嘘と真実、そしてこれが乃木坂の僕たちの嘘と真実ですか。はい、それを買いましたね。じゃあね、レシートの順でちょっとご紹介したいと思います。で次に、ご紹介するのが今東京でもありまして、こちらルローニケンシンですね。ルローケンも小さいパックも売ってますけれども、これね、これがですね、まあ割引されてるものと割引されてないものがあるみたいで、これ990円で、買うことができました。なんかスペシャルね、
ボックスということでね、いろいろ本もついてるんですけども、ルロニケンシンが、なんでね、好きかっていうと、俺本でね、まあその NHK で、新選組をやった後、新選組にはまりまして、それのね、歴史書とかね、歴史の本をね読み漁ってるうちに、その幕末に興味がありまして、その後ね、ね、綾瀬はるかさん主演の、NHK のドラマとかね、ありましたが、それ見たらね、本当はね、坂本龍馬さんの方に、行きたかったのに、新選組つながりで会津の方に、ね、行っちゃいましてね、途中でね、もうね、歴史がずっと長いもんでね、今止まってしまいましたが、たまにね、本があるとこを買ってきて、ね、読んでいます。ということでね、幕末が好きなんです。で、昔ね、お友達に、俺はね、漫画をね、るろうに剣心の漫画、ジャンプはね、読んでたんですけども、読んでたのに、当時ね、るろうに剣心はね、読んでなかったんですね。そしたら、それにはね、斎藤はじめがこう出てるわけですね。で、るろうに剣心だと、江口洋介さんが斎藤はじめ、役でね、出てくるわけですけれども、その斎藤はじめの、ね、障害っていうのもまたね、いろんなこうミステリーな部分もありますし、あ、いやすごいな、その新選組にやめて、こんなことやったのかっていうところまでね、それから死にざまですか、それがもうかっこよくするまし、布団をね、2枚重ねて、その座ったまま、ね、絶命したみたいな、そういったね、話があったりするくらいで、その斎藤はじめさんが好きなんですよ。で、まあそれも出てるファンということでね、それも出てるという話も出てるということで、このるろうに剣心が好き、それからアクションも好きという、あと時代の設定がこう幕末ということで、で、しかもね、この佐藤健は仮面ライダー電王でね、特撮好きでもありますし、ということでね、このるろうに剣心好きで、ね、いつかね、手にし入れようと思ったんですけど、ちょうどね、これを機会にこう買いました。はい。で、次に、次に買ったのが、これもね、もう前から古くから出てましたね。ドキュメンタリーの、まあね、乃木坂のドキュメンタリーなんですけども、これはね、ケーブルテレビでチラッと見た、全部、もしかしたら全部はね、見てないんですよ。なんですが、これもいつか見たかったんですけども、ね、これがね、これは割引されてまして、2970円のものを、がね、297円割引で、買うことができました。で、次に、こちら。乃木坂の、サードバースデーライブですね。中古で、セカンドと、それから、フォース、4回目のバースデーライブの、ね、DVD を購入したんですけども、で2回目のバースデーライブのやつ買ったのに、まだ読んでない、見てないうちに、このサードの3番目のね、やつが売ってたということで、これを買いました。で、これがね、バースデーライブ、2015年2月22日の西武ドームのものなんですけども、これが、3410円。これがね、今回買った一番高いね、ものです。中古ですけどね。実際にそのまま買ったらね、席の料金で買ったら1万5000とかぐらいするものを、3410円で買うことができました。で、次に、ね、夜ね、寝るときに、今面白くて、見てるのが、このね、絶対に笑ってはいけないシリーズでね、今年もね、今年とか去年もね、大晦日とかやらなかったんですけども、この DVD いくつかね、こう、持ってるので、寝ながらね、見て笑ってるんですけど、この絶対に笑ってはいけない新聞社っていうの持ってないのでね、買いました。で、これが、これがね、2310円で買うことができました。はい、で、次が、
悲しみの、はい、あ、で次はこれですか。見えますかね。我が輩は主婦であるということで、斉藤由貴さんと及川光博さん、ミッチーが、主人公のドラマでね、ドラマなんですけど、これはね、何でですか ?2007 年とか、2008年とか、そのぐらいなんですね。この頃俺は引きこもってはいないんですけれども、仕事をね、辞めて、夏にね、プールでね、関心のバイトをした以外は、まあ、バイト探して、なかなかバイト見つからないということで、家にね、こう、いるうちに、テレビ見てたらね、ちょうど当時ね、もう終わってしまいましたけども、昼ドラにこうね、ハマってしまいましてね、きっかけは、モーニング娘。の矢口真里さん主演の戦闘の娘っていうのがね、面白くて、で、その主題歌は去年亡くなりました、菅さんの、カレーライスって主題歌がね、良かったんです。で、その主題歌は何で聞いたかというと、まず、テレビ東京だったか、ね、朝方早朝5時半とかぐらいに、やってた番組、歌のね、番組でこれから売り出し中なのか、全く売り出し中のその歌手もいるし、ベテランの歌手もこう、出て、それで、ミーシャがね、ミーシャじゃないや、ジジさんのね、奇跡を望むならも、こう、聴いて、ああ、いい歌だなって思ったんですが、そのね、曲をね、聴いてるうちに、この、戦闘の娘の主題歌がカレーライスだったということでね、こうハマりまして、でその流れでちょうど今ではもう死後になってしまいました、メロドラマ的なね、昼メロ的なねものとか、愛憎劇みたいなものをね、お昼午後のね30分ぐらいやってるわけですよ。それ見てるうちに主婦じゃないのにハマっちゃいましてね。でその中の一つがこのね、我が輩は主婦である。この頃ね、斉藤由貴さんね、もう、ちょっとね、ぽっちゃりしちゃいまして、もう完全におばちゃんやんって思ったのに、そこからまあ、15、6年経って、今ね、まあ、元のね、体型に戻って、いや、よく痩せたな、まあ、よく、まあ、ダイエットしたなっていうふうに、思いましてね、ちょっとなんかね、こう安心しました。この我が輩は、主婦である DVD ボックス、上巻緑ということでね、下巻もあるんでしょうけどね。これ、これもね、DVD ボックスなんですけれども、まあ、丸ごと買ったらやっぱしね、高いんでしょうけども、1980円のもので、まずさらに、こう200円引きということで、買うことができました。で次が、次がアメートークですね。アメートークはね、ずーっと見ててね、確か19巻まで見てたんですけど、その後ちょっとね、だんだん値段がちょっとまだね、こう買えなくなって、買ってなかったんですけども、もうさらにね、そこから何年も経って安くなったので、で、しかもこれスペシャルパッケージだったので買ったんですけども、北斗の拳芸人とか出てるということでね、買いました。これが、ダメトーク。これがね、693円ですよ。はい。安かった、安いですね。はい。そして、次にこれがね、僕たちの嘘たちです。これすごい見たかったんです。ドキュメンタリーでね、欅坂の。で、これ平手友梨奈さん、テチがね、脱退する話、確か出てたような気がして、見てみたいなって思ってたんですが、映画館で見れなかった、もしくはやってなかったので、見れなかったものを、DVD ボックスで買うことができました。これがね、中古で2970円のものをさらに、297円引きで、買うことができました。次に、坂道にハマってますので、まあ、この日向坂もね、のドキュメンタリーも、こう見てみたいということでね、
これもまさか買えるとは思いませんでしたが、これは割引なしで2310円で買うことができました。で、それと今度はこれか最後が、これあのケーブルテレビでちらっと見たことあるんですけど、この東野浩二さんとあの浜ちゃんのね、あのゴブゴブっていうね、まあ街ブラ的なやつなんですけども、これちょっと面白かった印象でね、これいつかね、あの DVD で見るからいいやなんて思ってた。で、そのいつかが今だったんですけども、これが安かったんですけど、これが、ね、これもね、3DVD ボックスで、これがね、5分が、990円で、値引き、99円で値引きで買うことができました。はい、ということで、まあメインは、このね、坂道、あの、三坂ということでね、坂道ということで、日向坂、欅坂、乃木坂ということでね、こっちがメインだったんですけども、この DVD を買いました。で、これだけではね、足りずに、また明日ね、初売りで、ね、ブックオフの、別のブックオフで、買いに行こうと思ってます。まあ、どんだけ買うんだって話なんですが。で、これを、じゃあ見るかって言ったらすぐ見るわけじゃなくて、1年経ってもね、1年かけても見なかったりするんですよ。というのは、前回の、おととしの入院の時に見た、欅坂のライブ、欅共和国だって、買ってね、1年ぐらい放っておいて、ちょうど入院を機に、じゃあ、見ようかということで、入院中に、こう見たくらいですからね、暇があった時に、見ようということで、まあ、本でいうね、積読的な感じでね、多分見ないでね、1年とか2年ぐらいね、平気で経つのも中にはたくさんあると思いますが、まあ、そういうわけでね、見なかったりするんですけれども、まあ、ご褒美ということで、頑張ったご褒美ということで、購入しました。はい。ということで、ね、一つ一つのね、レビューは、またこの後ね、少しずつね、していきたいと思います。全部じゃないですね。全部しなくても、いいというか、全部しない、するわけでもないんですけれども、この中から、ね、レビューしたいと思いますので、よかったらね、ご覧になってください。はい。というわけで、この動画が万が一面白いと思ったら、グッドボタン、もしくはチャンネル登録をよろしくお願いいたします。以上、マースケチャンネル3でした。ご視聴ありがとうございました。